こっちが柚子、この白い方が柚子ね。でこっちが醤油。はい。結構入ってる。300g で1000円だから、そんな高くないでしょ。1,2,3,4,5,6,7,8,9。9個で300円、1000円ぐらいか。1個100円ぐらい。まあ、ちょっと高級な。うん、ってことで、爪楊枝刺しすぎやろ。気を利かせてさ、俺一人しか食べねえのに、3本も爪楊枝をくれたよ。ありがとうございます。ということで、まずね、柚子からいただきます。柚子うめえ。ちょっと、醤油ってみる、醤油。ちょ、柚子うめえ。マジうめえ。醤油はね、ほんのり醤油味。ほんのり。醤油からこう。俺よく言われるの、ケイウンスク。うまい。あ、クマブレ。知らないの。ま、けっけいうんすく。知らないの。中居君に似てる。兄ちゃん結婚しろじゃん。あったりなさい。そう、かす。おつま、自分で思うけど、東京の松岡に行けるなんて思わない。もう本気にしちゃうから。もう兄貴見たことないからな、これな。兄貴見たことないよね、確かね。シャメとこね。Thank you.
でも俺握手したの？マジで？あ、次ね。でんてんてんてん。黒砂糖の蒸しパンです。そう、ライカね、ライカすごい可愛かった。綺麗だった、ライカは。ね。綺麗だった。まあ、エッジぐらいまで、エッジぐらいまでなら OK かな、ぐらい。ババアじゃない全然。いただきます。うまい。うまいね。いっとくだろ。早さね、速さならベン・ジョンソンか俺かって話だからね。あ、ま、やばい、ベン・ジョンソンダメだね。薬物ドーピングで失格になったんだった。ベン・ジョンソンダメだな。ベン・ジョンソン、薬物で失格になってっからな。